ダメージが大きい。こうなったら手動ソードでプラントに突っ込むしかなさそうだね。衛星砲は任せたよ、ビジター。あんたはビジターにしては笑えるやつだ。幸運を祈るよ。レイブン、あなたには今も見えているはず。コーラルたちの声が。それでも人とコーラルの可能性に目を向けず、私たちを根絶しようというんですね。レイブ、あなたは私が止めます。この星を焼かせはしない。メインシステム戦闘モード起動。あなたを倒し、そしてザイロンを止める。この起点に出された人々のコーラルの意志と人とコーラルの共生。私はあなたにその可能性を見たのです。あなたなら共に歩める。
コーラルをめぐる争いに勝者はなく、炎と嵐の後にはかつての開発惑星の痕跡のみが残った。半ば死に体となった企業勢力は惑星封鎖機構との共同声明を発表。ルビコンは廃星として永久に放棄されることが合意された。そして生計を焼き払った周藩、世界の敵たる独立傭兵は消息を絶ち、今はただその名だけが歴史に刻まれている。二度目の災禍、レイブンの日として。